こにゃじわ。さあまずは 3D ワールドスキン幻滅ブロックが切り替わる前に行きたいな。クセンキックドロップを食らった。ま、置いてけぼりにはされないけど、内側を攻めれば抜かせるかも。あ、そもそもくるくるジャンプで届くか。スナピオに行かれちまったぞ。まあ徐々に追いつくさ。ただ、点滅ブロックのタイミングが狂うと、まあキノピオの動きを見て判断かな。ここはストーンウォープ。あ、危ねえ。やられてたら負け格だったかもしれないわね。さあ裏エリアだが、あーこのコース僕知ってるぞ。だ、確かに。見たことあるコースね。点滅ブロックを利用してどんどん登っていくんだな。そう、ただこれショートカットもできるみたい。キノピオとシンクロしてたわね。キノピオの場所の方が早かったのか。かなりの重さだな。確かこの後すぐにゴールじゃなかったっけ。もう階段勝負で逆転を狙うって簡単に行かれてんじゃねえか。結構いい攻めだと思ったんだけどな。残念ながらキノピオの方が一枚上手だったわね。さあ次のコース。お、来たな。バトルコース。こないだ4本分も特集出したもんね。4時間もあってびっくりしたよ。またバトルしまくって特集動画出そうぜ。さあ始まりさ。ポコニャン選手はキノピコです。ウエステは得意なのでここは頑張ってもらいたいですね。ですがどうやらここは猛者たちの集まる部屋だそうで。なるほど、これは細かい動きで攻めなければなりません。横のマリオ選手はもちろん上手いですが、さらに奥のルイージ選手とキノピオ選手もしっかり横並びです。さすがといったところでしょう。少しマリオ選手と差が開いてしまいましたか。ですが早く行き過ぎて少しミスをしています。このチャンスはものにしたいですね。確かこのコースは土管員がかなり大事になっていたはずです。なるほど、ということは一発で決められるかが重要になってくるのですね。さあこのすぐ上に土管がありますが、あーっとポコニャン選手入れず、ルイージ選手とキノピオ選手は決めたみたいです。いやー、土管員を決めていたらワンチャンありましたね。く、もらったと思ったんだけどな。本当に猛者たちばっかりだったわね。だがナイスファイトだったんだぜ。リベンジするか。行くぜ。さあ始まりさ。ポコニャン選手はルイージです。どうやら条件は巨大キノコのようです。あっとポコニャン選手4連打で出ませんか。砲台の判定が他選手に向いていたのでしょうか。まずは遅れてからの立ち回りですが、このコースは確か、ああそうです、フラワーを取ってしまうと戻らなければなりません。そうなると大幅なタイムロスになってしまいますね。早く行くことももちろん大事ですが、一番は失敗しないことです。さあキノピオ選手はどうやらフラワーを取ってしまったようですが、いやどうやら他選手全員失敗しているみたいです。おお、ということはポコニャン選手が単独トップ。かなりゆっくり進んでも問題なさそうですね。このまま逃げ切ってしまいましょう。確かここを抜けたら終わりだった気がします。失敗しなければ勝利はほぼ確実です。上の様子をしっかりと見てから進みたいところ。なかなかいい判断ではないでしょうか。疾走感はありませんがこれでいいのです。ここは勝利に貪欲になりましょう。さあ大量のスーパーボールフラワーですが、一気に抜けることができました。ということはこの勝負はポコニャン選手の勝利です。いやーノーミスでいけたのはナイスでしたね。最初のスタートで遅れたのは焦りましたが、あはは、こんなにゆっくり行っても勝てるもんだね。みんな焦ってフラワーを取りまくってたからな。また当たったらこの作戦で行こう。さあそこに鍵ドアが見えてるけど、鍵を取って戻ってくるコースか。めちゃくちゃラグいのが怖いけど。手よく見たら30秒しかないじゃない。はぁ、急がねえと。もしかしたら鍵とか関係ないかもしれないからね。さあプララに対応か。でやっぱり鍵が必要みたいよ。じゃあ鍵ドア前で待機か。で最後のピンクコインを取れてないんだが、どうすんのよこれ。どうやらマリオが取るみたいで、多分鍵ドアを開けた人が勝ちかな。オーナイス。画面対応にやられた。そんなことあるのか。よーし、これはもらったでしょ。あとは何事もなければ勝てるかしら。問題は残り時間だが、ちょっと対応さん大丈夫。あれ、これってタイミング的にまずいとこで直撃する。だあ、せっかくのチャンスだったのに。ここは無念のタイムアップね。はあ、バトル向きのコースじゃなかったね。ま、ナイス攻めだったんだぜ。3人同時にやられた時は笑っちゃったわ。よし、まずは戦闘に出れた。珍しいわね。そういえば岐阜でも雪がちらほら降り始めたしな。それとこれとは全く関係ないって。ちょ、水に浸かるならビート板が欲しいわね。だがしかしユースキンだとノコノコは復活するしな。リスクを考えるとない方が安全かな。用をしないパワーアップ。せっかくキノピコはアイテムを取りに行ったのにね。でもまだフラワーじゃないときつい場所だってあるかもしれないし、ここはノーダメージで突破したいな。食らってもギリギリ戦闘はキープできそう。多分ね。よし、でもこれならそのまま抜けられそうだ。もうゴールだったか。ちょ、待たないの？どっちかって言うと待てないってのが正しいか。キノピオが来てたしな。さあ次のコースは、おお、またバトルコースか。2人しかいないじゃない。あ、これ上の P スイッチを持っていこうかな。で、お前まさかズルニャンする気じゃ。ズルニャンというか何かに使えないかなって。行くぜ。さあ始まりさ。ポコニャン選手はルイージですが、まさかの合流するバトルコースですか。マリオ選手も同じ P スイッチを持っていますが、ここはツタに捕まらないと登れないので捨てましょう。一応頭狩りをすれば突破できなくもないですが、そこまで P スイッチを大事にするメリットはあるのでしょうか。ポコニャン選手の場合ずっともがどうとか言いそうですが、ずっともはすぐに捨てるタイプなのでね。ワンチャンここで土管封印できたかもしれませんね。まさかのバトルコースで土管封印ですか。やられたらたまったもんじゃありませんね。そして普通にやられ要素のあるコース、ここでやられたら負け確定でしょう。ですがスピードを緩めるわけにはいきませんね。さあくるくるブロックエリアですが、おっとここで P スイッチを持ってこれたら大幅な勝負
トカットが成立しますね。んですが後続の選手も同じくついてくるでしょう。あまり意味はありませんか。自分だけ有利な状況にならなければズルニャンとは言えませんね。なんか勝手に湧いて出てきましたが、アホアホ打っておきましょう。ちょっと、さあマリオ選手と少し差が開いてきたでしょうか。このまま逃げ切ってしまいましょう。ブランコクレーンがありますが、捕まったら逆に遅くなりそうですね。さあ再び裏エリアに来ました。2個目の中間ですね。どんどん進んでいきましょう。ゴールはかなり近づいてると思われます。おっとどうやらウエステのようです。落下してしまうと大幅なタイムロスになります。マリオ選手にも抜かされかねません。かなり迫ってきてますね。あれだけリードしていたのにここまで詰められますか。かなり立ち回りが上手いです。プレッシャーに負けないようにしましょう。さあかなり登ってきたのでそろそろ土管が見えてきてもいいはずです。さあこの状況はどうする。おお、のこのこ踏んで上に登りました。これはナイス判断でしたね。その代わりマリオ選手が物騒なものを持っていますが、ここで表エリアに戻ります。なんとか逃げ切りポコニャン選手の勝利です。いやーこれはいい試合でしたね。ふう、最後の方結構危なかったね。うん、あそこまで勝ってて逆転されたら悔しいもんね。めっちゃヒヤヒヤしたんだぜ。よし、分断できたのはでかい。ここは一気に。あー届かずか。ちょっとカットして。よし、いった。ま、本来結構グダグダしてたもんね。いやーお恥ずかしい。ここは乗り継ぎつつで届かないんかい。いやー救済措置の足場に救われた。さっきから反応がちょっとだけ遅いのよね。いや待って、これはって言ってるんかい。積んでるわけじゃないのね。なんちゅう悪運の強いやつめ。クソ、あんなツキノコか。どこまでマリオだったら嬉しいのに。よし、この中間はありがたいな。難しいコースだからね。後続は来れるのかしら。今のうちに差を開いておかなきゃね。そうやって慌てるとやられる可能性があるぞ。慎重に行かなきゃだね。ここも右上かな。オッケーオッケー。さあキノコは。おお、よかった入ってた。これで怖いもんなしね。まだ誰も来てないし、これはもらっただろ。ここで裏エリアは終わりね。あれ、鍵ドアか。で、全然点か。しかも金付きね。ちょ、いきなりダメージ食らってるが大丈夫なのか。まあ何度も戦ってきてるからなんとか。なるべく上を取りたいね。で、危なかっただろ。いや、一瞬ヒヤッとしたよ。オッケー、なんとか倒せた。もう、ギリギリじゃないの。よーし、なんとか勝利だ。ま、やられてもまだ誰も来てなかったからな。さあ、次のコース。で、またタイマン。お前、まさかめちゃくちゃブロックされてるんじゃ。嫌なことないから。多分自信なくなってんじゃねえか。ちょ、変な壁キックが入って遅れてるし。ここから逆転するんだからいいんだって。でも、見た感じなんかミュージアムっぽい感じのコースだけど。まさかこれだけのコースじゃないよな。だとしたらかなりまずい状況。どこかで昔ポイントがあればいいんだけど。てなましてんだマリオ。よし、これはワンチャンあるか。あ、まさかこれ。この下すぐゴールじゃね。よし、無理やりねじ込んでしゃがみて。あれ、位置が入れ替わってる。じゃあ、こういうことですよ。どういうことだし。絶対マリオ悔しがってるわね。それじゃあみんな次の動画へ行ってらっしゃい。